高橋テルマさん。ただ君子さん、つまりあなたですが、昨日お亡くなりになりました。どうもご愁傷様です。ただしですね、ここにいらっしゃる間に一つだけ小森さんにしていただかなければならないことがあります。一番人生の中で印象に残った大切な思い出を一つだけ選んでいただきたいんですが。そしたら、僕はその時の気持ちだけ持っていくことができるんですか？